あ、最近やることないな。あれ、ここにおもちゃ屋さんがあるぞ。最近オープンしたみたいだな。あれ、そこのガチャガチャ主の好きなフィギュアが当たりみたいだな。ちょうど今ゲーセン行くためのお金持ってるし、やってみるか。何が出ても1回でやめるぞ。200円か。何が出たかな。あっちゅうのが出た。まあ外れではないけど主は当たりにしか興味ないな。もう1回やろうかな。いやでも1回でやめるって決めたんだ。いやでも欲しいなぁ。どうしよう。よし、当たりが出るまでやってやるぜ。無心で引きまくるぜ。マリサか。いやでも主は絶対に当たりにしか興味ないぞ。クソが。何これ、7000円かけても全然当たらねえじゃねえか。これは闇ガチャだってツイッターに投稿してやろうかな。いやでも文句言っても何も始まらないな。よし、もう一回だけ引こう。それで全てが決まる。あ。よし、あー、念願の当たりが来たー。グフアグイズギグフィアスグイトギウグブドスブグ。なんか喜びをうまく表現できない。よう、プシュ、何泣いてんだ。それはこのフィギュアがやっと当たったからだよ。ふん、そうなんだって。そういえば、そのフィギュアの30センチ版がこの店に売ってるらしいぞ。えって、それ本当？それ限定版のフィギュアだよ。いや、このおもちゃ屋の広告に載ってたよ。うん、僕が今日持ってきたのは2万円で、ガチャに7200円使って12800円。買えるかな。いやでも限定版だし今すぐ買いに行こう。どれだどれだ、あったぞ。値段は13000円だった。もういいや。ガチャ1回で終わらせときゃよかった。